こちらの車用ヘッドライト修復剤を使ってから5年間使用している車のヘッドライトが新品のように透明になりました。これは最新の修復アイテムであり、28件の特許を取得しています。使用方法は非常に簡単で、ヘッドライトを分解する必要はありません。スプレーして拭くだけで、黄ばんだヘッドライトをすぐに新品のように透明にし、さらに高い高度の保護膜を形成します。一度スプレーすると半年間効果が持続し、高額な修理費を払う必要がなくなります。自宅で手軽にメンテナンスできます。メーカーのキャンペーンで本日注文すると半額で購入できます。最終日となりますので、明日からは元の価格に戻ります。